こんにちは、ミスター M さん。今日も動画を送っていただきましてありがとうございます。今日はね、ミスター M さんのチャンネルをまたちょっとね、分解してみようかと思います。まあ分解ってほどバラバラにはしないんですけども、ミスター M さんの動画の中で人気の動画、再生数の高い動画っていうのがね、目につきましたんで、そちらの方の、まあ、解説をしながらね、これからの戦略の、まあ、ヒントになればと思ってお届けしようかと思います。じゃあ画面を切り替えてこちらの方をご覧ください。これがガチンコマッチョクラブの YouTube サイトになりますけども、 YouTube チャンネルになりますけども、チャンネル登録が295ということで、まあ、1000人にはまだ至っていないんですが、まあ、順調に伸びているところかなと思います。できればね、1日に何十人とかね、時には100人みたいなファンの方をつかみたいですよね。まあ、チャンネル登録をしていただけるっていうのは、次の動画にも期待しますよっていう風な意思の表れでもありますので、次の動画にも期待していただけるようにね、例えばね、ガチンコマッチョクラブのなんか、今名言シリーズやってますけども、その他にもなんかね、3回ぐらいで何かを完成させるみたいなのをやってもいいのかなと思いますよね。まあそれはちょっと置いといてですね、まあ動画の方をこうやって見てみると、見てください、これ。一番初期の頃ですよね。100キロ中年デブ、1日30回、30日腹筋ローラーの結果はっていう動画が3万2000回転されてるんですよね。すごいですよね、これね。その横が、まあ、ボクシングを格好してるところなんですけども、これも2000回以上、その隣も2000回、その隣も2000回ぐらい、その隣のホームレス、冷蔵庫を買うっていうね、何気ない動画がやっぱり1782回叩き出してるわけですよ。ね、すごいですよね。サムネイルの作り方も、この陰キャの筋トレっていうのは結構ね、統一感があっていいと思いますし、意外にもですね、この陰キャのグルメですか、その中でもこのザイグルが結構人気ですよね。ザイグルはかなり使えるんではないかなと思います。というのがザイグルって高いじゃないですか。まだなんか2万円以上するんですよね。さすがに焼肉の鉄板で2万円以上出す人ってのはかなりね、勇気のある方っていうか、焼肉大好きな人だと思いますんで、なんかザイグル友の会みたいなね、そんな、なんか YouTube のこう再生リストとかを作って、ザイグルが好きな人だけを集めるみたいなね。でザイグルをどうやったらお得に買えるかっていうところを、なんかね、動画で発信してみたりとか、検索して Yahoo ショッピングなのかメルカリなのかアマゾンで買うのか。で、ザイグルの型落ちのやつってあるじゃないですか。なんか確か丸いザイグルってありますよね。あれとか、ジャパネット高田では今ね、いくらで売ってるみたいなね。こんな特典がついてるみたいなのを比較してもいいと思います。だから、いろんなね、販売方法のザイグルに的を絞って紹介していくとか、それからいつのタイミングが安いんだとかね。とにかくこのザイグルってのは人気なんだけども、私もそうなんですけどもね、いまいち手が出ないんですよ。これは、2万超えかと思ったらね、欲しいんですけどもね、やっぱりね、ザイグル友の会、ザイグルアブリンですよね。ザイグルの中にもザイグルっていう丸いやつと、ザイグルって四角いやつと、アブリンっていう、その3タイプがあるんですかね、確か。ちょっとその辺も動画にしていただけたらと思います。そしてザイグルの大きいプレート、これは絶対に必須だと思いますんで、でっかいプレートがないとどのぐらい焼肉がつまんないのかみたいなね、そんななんかこうアンチレビューみたいなのも面白いんじゃないかなと思います。いかがでしょうか。その他ね、そうですね、動画をつなげるっていうのもいいと思いますよ。例えばこのトレーニングの動画の、素材があるじゃないですか。アップロードする直前のやつね、あれを例えばつなげて、なんか10本つなげて1時間ぐらいの動画にしてみるとかね、総集編みたいな感じで。このなんかローラーのやつも1日目から5日目までの再生リストにまとめてると思うんですよ。5日目とかね、30日目まで。でこれを1本の動画にしちゃうみたいなのもいいと思います。あ、懐かしいですね、スタローンのやつね。だからすでにアップロードした動画をいろんなまとめ方をすることによって、新しい長めの動画を作っていくみたいなのも、もしかしたら意外な需要があるかもしれませんし、まあ、よくあるパターンとしてはね、再生数がなんか2000以上あるやつでまとめるとか、再生数が1000以上あるやつでまとめるとか、500から1000の間の再生数のやつをまとめるかみたいにしても、これはこれで見どころがあるのかなと思いますね。まあ、他にもいろいろとね、手間をかけずに動画をたくさん
作っていくって方法ってあるんですけどね。今日はそんなところですかね。やっぱりミスタイムさん、続け方にあってかなり見応えのある動画が、あと私の場合は全部の動画見てますんで、どの専門エル見てもね、なんか懐かしいですね。懐かしい、すごい。まあ、これからも動画作ってみてください。もう4月ですね。次の4、5、6月のフェーズでもミスターエミさんの筋トレチャンネルね、こちらの方速稼塾の方で維持していきたいと思いますので、もう人気が出るようなね動画とかね、あと対談とかね、なんかそういうのも組み入れながらやっていただければと思います。はい、長い動画になりましたけども、ご覧いただきましてありがとうございました。これからもよろしくお願いします。